北スンコです。今回の動画は仙台市営バスに乗って秘境バス停である八ツ森バス停に訪問した時の動画の続編です。このバス停から僕に続いている道を歩いていくと、なんと仙山線八ツ森駅にたどり着くことができます。ところがこの日は前日に降った大雪のせいで膝近くまで雪が積もっておりました。路線会員さんの足跡らしき足跡をたどりながら八ツ森駅まで雪中行脚させてもらいました。駅近くにある赤い橋脚での動画も合わせてご覧くださいね。ちなみに駅まで歩いた部分についてはノーカットですよ。参考にしてね。
クシュ。